皆さんこんにちは、美容室アームの鎌田です。今日は両親への感謝の言葉をお願いしますという題名で話をさせていただきます。よく両親は子供を持たないと親の気持ちはわからないと言っていました。私は仕事柄埼玉と東京にいましたので、親に会いに来ることがなかなかできず、結婚してからも正月は女房の実家に行っていたので、やっぱり結婚すると女房がそんなにいいんかね、実家には帰ってくる気は全然ないねと言われてカチンときましたが、いざ自分が年を取ってくると今まで親に言われたことがなるほどなぁと思えるようになり、やっぱり子供を持たないと親の気持ちはわからないことがよくわかりました。父ちゃん母ちゃん、俺をここまで育ててくれてありがとうございました。父ちゃん母ちゃんの思いを子供に伝えていきたいなと思っている今この頃です。ありがとうございました。